皆さんこんにちは。背景イラストレーターのアリです。今日も楽しんで描く背景イラストやっていきたいと思います。このチャンネルは iPad を使って背景の描き方や風景の描き方だったり iPad のアプリの紹介をしているチャンネルになりますので、興味がある方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。さあ今回なんですが、今回はですね、カーテンの描き方をやっていきたいと思います。意外と無視できないパーツのカーテンについてですね、やっていきますので、ぜひ最後まで見てカーテン描けるようになってみてください。それではやっていきましょう。はい、それではですね、背景によく出てくるカーテンということで、カーテンの描き方なんですが、カーテンですね、部屋のイラスト、背景のイラストとかですね、描く場合ですね、カーテン意外と描くことが多いんですね。窓を描いた時に、窓に何もね、さすがに描けてないとおかしくなっちゃうって時に、カーテンを描けようかな。あとは差分でね、夜を作る時とかも、カーテンをね、閉じて、で、描いてみようかなっていう時にですね、カーテン描くことがあると思うんですが、意外とですね、カーテンってですね、何も考えずに描くとちょっと嘘くさくなっちゃうんですね。なので今回はカーテンってどういう風に描くのっていうのをね、やっていきたいと思います。さあ、塗りの方ですね。まず塗りの方はですね、柔らかい部分と硬い部分を意識してあげると塗りやすいよっていうところを覚えておくといいかと思います。グラデーションをですね、意識して柔らかく描いていってあげて、この黒いところですね。あとここと明るいとこと暗いとこのこの間とかね、グラデーションをかけていきましょう。で、このちょうど境目ですね。少し硬めのブラシで描いてあげたりすると、綺麗に筋がね、スッと入って、カーテンの厚みをね、表現できるかなと思いますので、この辺柔らかい部分と硬い部分でしっかり描き分けてというか、描き上げてね、いってみてください。で、カーテンはですね、なみなみにね、蛇腹のような感じになっているので、出てるところと奥の方に行ってるところですね。出てるところと奥に行ってるところ。で、光の当たり方、例えばこっちから当たっている場合は、こっちの光を受ける面が明るくなって逆が暗くなるっていうところをね、しっかり明るいところと暗いところで描いてあげるのも重要になってきます。もちろんカーテンの素材、形、デザインでね、変わってくるんですが、基本的に一般的なカーテンはこういうことがね、多いので、まずこれをね、描いてみるのがいいのかなと思います。さあ、そして次にですね、カーテンの構造を考えてね、おきましょうというところになります。カーテンって何も考えずに描くとですね、ただね、線を走らせるだけで描き終わっちゃう人もね、いるかと思います。ですが、カーテンってですね、上が厄介なんですね。下はなんとなくね、みんな蛇腹に描くと思うんですけど、上の部分ってね、本当に意識しないと、適当にね、なりがちなので、この上の部分の構造をですね、しっかり理解していきましょう。で、カーテンっていうのはですね、レールにフックで、こういう形のフックですね、ちょっと単純化してますが、こういうフックをカチャッとかけて、開け閉めをしてるんですね。で、そのフックは、こういうフックが入るちょっと太めの折りがあります。折ってあるところがあって、袋みたいになってるんですね。で、その間に普通の布があって、で、その次にまたフックが入るところがあって、布があって、フックがあるところがあると。で、上から見ると、フックが入るところ、で、フックが入るところ、フックが入るところ、みたいな感じでですね、こういう構造をしております。なのでですね、ただの布がね、こうあるだけじゃなくて、布の中にですね、上の方にプラスチックのね、塊が入ってるんですね。で、そこから下に降りるときに、ちょっと太めに、なんですね、厚みというんでしょうか。ちょっと幅がね、そのままスッて降りてきて、その降りてきたところがこの部分になることがね、多かったりします。なので、カーテンの上の部分っていうのは非常に大事になってきますので、ぜひですね、ご家庭にカーテンが、ある方が多いんじゃないかなと思うので、ある場合ですね、見てちょっと外してみてください。外したらね、こうなってたんだって分かりやすいので、ぜひね、一回外してみてください。そしてですね、もう一個、ここの部分ですね。この部分がもう一個厄介ポイントでですね、カーテン広げた時はこうなるんですけど、ここがフックの部分ですね。で、これ閉じるとね、どうなるかっていうと、なんとなくみんなこんなやってね、書いてる人も、ただ集まって書いてる人も多いと思うんですが、これ閉じるとですね、ここの真ん中、このフックとフックの間の布がですね、こう折りたたむんですね。こう折りたたまれる。ね。なので、ここが浮いちゃうんですね。三角形になっている。で、三角形になって、ここの部分でですね、折り目ができて、この折り目もうちょっと下ですね。こんな感じで折り目ができて、で、この下にですね、折り目が続いていくような形で、収納していくんですね。開け閉めができると。なので、カーテンはですね、フックがあって、ここに1個三角形があって、その下にですね、こういう三角形が来るっていう、すごい特殊なね、形をしております。
なので、これをね、理解しておかないと、なんかわけわからん形のね、ただ布が羅列するだけのね、形になってしまいますので、ここの構造結構重要なので、ね、覚えておくといいかなと思います。ぜひこれもね、ご家庭のカーテン開けたり閉めたりしてね、上の方、特に上の方ね、見てみてください。かなり、あ、こうなってるんだってね、初めて理解するとかいう方もいらっしゃると思いますので、ぜひね、本物があるものは本物を見てみましょう。そしてこの構造をね、理解なんとなくしたよって、あとはですね、もう作画に入っていきます。さあ、それでは作画に入っていくんですが、作画手順として先ほどの構造の当たりですね。ここの構造を当たりで取ってあげましょう。最初にやっぱりね、形を描かないと分かりづらいので、今回すごい短いね、カーテンになってますが、これ本当はね、ぐわーって長いです。ここら辺はね、ちょっと省いてると思ってください。すごい長いんですよね。で、頭の部分、先ほど言ったようにすごい面白い形をしてます。ここにフックが入ってると思ってください。フックが入ってるところに挟まれた、この上の部分、開閉する部分ですね。こう折りたたんだところが手前の方にこう折りたたまれて、奥の方は奥の方にね、わかりづらいですね。上の方はこっちに、ね、出てくる。こういう三角なんですけど、下の方はあっち側に行くね、三角になってます。で、ここで折り目ができて、三角にね、なっててっていう形になってるので、すごい言葉じゃね、ちょっと説明できてるかわからないんですけど、こういうね、構造の当たりなので、これをね、しっかり実物を見たり、いろいろネットで見てもらいたいと思うんですが、ちなみにこれカーテンね、別にこういうのじゃなくて柔らかいカーテンだったら、割と普通にですね、こういう、こう勝手に折り曲がる、全体的にこう奥に、ね、折り曲がるみたいなカーテンもね、あるはあります。柔らかいやつだと。これの場合はね、全然その特殊な形じゃないので簡単に描けると思いますので、先ほども言ったようにカーテンによって全然タイプがね、変わってくるので、今回はこのちょっと特殊なというか、よく、カーテンで一番多いんじゃないかなと思うんですが、こういうね、形のやつにフォーカスしていきたいと思います。で、この形のカーテンの場合は上に三角形を取って、フックがある場所をちょっと太めに描いて、上に三角形、下の方は蛇腹で描いてあげると、構造的には問題なく描くことができます。で、ここでほぼほぼ終わりですね。構造で、も本当にね、構造が大事なんです。なので、構造がね、描ければもうほぼほぼ終わりです。なので、これ描いてしまったら、そして次にですね、ベタ塗りで全体に色をのせてあげましょう。その時に光の当たり方をね、考えてみてください。こっちから当たってるのか、こっちから当たっているのかですね。で、先ほど言ったように、この一番上の部分は三角形にね、こう出っ張ってるので、こっちからね、当たっている場合は、そこの部分が光って逆が暗くなる。で、逆にこっちの蛇腹になっている部分は、こっちの方が出てますので、こっちが光るというね、少し特殊な、やはり光り方をしますので、この辺意識して、ベタ塗りで色を塗ってあげてください。で、あとはですね、ベタ塗りまで塗った後は、ボケたブラシで、この境目を、影と光をですね、描いてあげると、それで完成になります。ちなみに、影の場合はですね、定酸を使ってあげて、ボケたブラシでですね、こういう感じでね、入れてあげるといい感じになるかと思います。ここもね、少し暗くなってる。なので、こういう暗くなってる部分に定酸レイヤーで少し入れてあげたりすると、簡単ですけどね。こんな感じで少し濃いめになってね、立体感がより出るんじゃないかなと思いますので、この辺を意識してですね、ベタ塗り塗ってその上から定酸レイヤーを重ねて影を塗る。それでもうほぼほぼ終わりです。あとはここに下のラインとかですね、ラインを消したい場合はラインを取って、で、際の部分はね、しっかりスッと入れてあげたりすると、より良くなるかなと思いますので、その辺はですね、綺麗に仕上げてみてください。かなりね、簡単な説明でしたが、ほぼほぼここで終わると思ってください。これ書いてベタ塗りして、で、暗いところに少し定酸で色を入れてあげると。それだけでですね、カーテンはなんとなくかけることができますので、ぜひお試しください。カーテンはですね、布っていう形よりはもうカーテンっていうものなので、布独特のこの変なぐにゃぐにゃってした影をですね、そんなにできないと思います。もちろん下に障害物とかがあって変なぐしゃってなったりすると、より難しくなるとは思うんですが、普通に上からね、垂れ下がってるようなカーテンの場合は、これぐらいの描き方で全然できるかなと思いますので、まずはこれからね、お試しください。で、これまで塗った後ですね、ちょっと特殊な例として、こういう感じで開けたカーテンっていうのもね、描いてみると面白いかなと思います。開けたカーテンもここ一緒ですね。真ん中の部分、カーテンをですね、真ん中でギュッと絞るんですね。タッセルって言われるところ、ものでですね、縛ってあげて、で、下に落ちるっていう形になりますので、先ほどのカーテンがここまであるとしたら、真ん中からこっちに止めたところまでこういう感じでね、滑らかに移動します。で、そこからまた落ちると。で、移動するときもですね、この上の部分、先ほど言ったように三角形になっていることが多いので、三角形のこっち側、左側から光が当たっているので、
左側少し明るくして、この裏の部分ですね。この辺は影をちょっとね、入れてあげたりすると、よりリアルになるかなと思いますので、この辺もですね、開けたカーテンっていうのもぜひ描いてみてください。で、足せる、この留める部分ですね。留め具もですね、いろいろなデザインがあります。かなりここね、種類があるみたいなんで、これもいろいろこだわれるかなと思いますので、例えばお部屋を描くときに、ゴージャスな部屋にしたい場合は、タッセルとかカーテンもゴージャスにするとかですね、ここでも差が出てきますので、結構こういう小物はね、重要になってきますので、ぜひこの辺のこだわりも持って作画してみてください。いかがだったでしょうか。今回ですね、カーテンの描き方を簡単に紹介してみました。基本的にはですね、柔らかい部分と硬い部分を意識して塗ってあげようっていうのと、何よりも構造をね、理解するっていうのが重要になってくると思います。ただ単に布がね、垂れ下がってるだけじゃなくて、意外と上の方はね、細かくというか、特殊な機構をしてたりしますので、ぜひそれもね、調べて、もっと詳しくですね、見てもらえると、意外とカーテンってこだわってんだ、こう作られてるんで、しっかり作られてるんだなっていうのがね、わかるかなと思いますので、そこを見るのもね、面白いかなと思いますので、ぜひそこも見て、そしてカーテンですね、背景の部屋、特に部屋ですね、に結構出てくる、もう避けてはね、通れないんじゃないかっていうね、レベルのものになってきますので、ぜひ描けるようになっておくと幅が広がるかなと思いますので、ぜひチャレンジしてみてください。この動画が良かったよ、参考になったよという方は、ぜひチャンネル登録、高評価のもよろしくお願いします。また通知のベル押していただけると嬉しいです。ウェブサイトやっておりますので、ぜひ概要欄からご覧ください。SNS もやっておりますので、フォローしていただけると嬉しいです。僕のイラスト等販売もしておりますので、ぜひ概要欄からご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。背景イラストレーターのありでした。さようなら。